日本キューバ首脳会談、経済対北朝鮮で協議。日本の現職総理として初めてキューバを訪れた安倍総理大臣は、首都ハバナでラウル・カストロ国家評議会議長と首脳会談を行い、キューバの対日責務1800億円のうち1200億円の返済を免除することや、経済関係の強化に向けて12億7300万円を限度額とする無償資金協力を行うことで合意しました。また会談で安倍総理は、キューバが北朝鮮と友好国であることを踏まえ、北朝鮮の核ミサイル開発について、従来と異なるレベルの脅威だ、東アジアの平和と安定は極めて重要だと述べ、制裁強化に向け協力を要請しましたが、議長はいかなる紛争であれ平和的に解決するのが望ましいと述べるにとどめました。安倍総理はこれに先立ち、フィデル・カストロ前議長の私邸を訪ね、70分間にわたる会談を行い、核兵器のない世界の構築を目指すことで一致しました。ではこの時間は、安倍総理がキューバを初めて訪問してカストロ議長と首脳会談を行ったというニュースを取り上げたいと思います、はい、キューバに詳しいジャーナリストの伊藤千尋さんにお電話でお話を伺います。伊藤さん、こんばんは。はい、こんばんは。お久しぶりです。はい、お久しぶりです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて、日本の現職の総理大臣が初めてキューバを訪問しました。まずは伊藤さん、このニュースどういうふうにお感じになっていますか？日本の総理が初めてキューバを訪問するとは、とてもいい話だと思うんですよ、はい、ただちょっと遅かったですよね。遅かった。というのは、去年のね、同じ時期の国連総会の後、安倍さんは同じカリブ海のジャマイカに行ってるんですよね、だったらもうその去年の時点でキューバにも行けたはずなんですよ、はい、それが今年行ったというと、要するに3月に今年オバマアメリカ大統領がキューバに行きましたけども、まあ、その後追いという感じがとっても強いですよね、政治の世界ではどっちが先かというのがかなり重要になるんで、はい、どうせ行くなら早く行ってほしかったという、そういう気がしますけど。なるほど。そのタイミングで行けなかったことには何か理由があると考えられるんでしょうかね？いや、何もないですね。というのは、去年、安倍さんはジャマイカだけじゃなくて、他にカリブ海のトリニダード・トバゴとか、まあ、そういう小さな島も回ってるんですよね。だから行けないわけじゃないし、もうすでにその時点でアメリカとキューバの国交回復って決まってましたですからね。はい。行こうと思えば行けたんですよ。なるほど。まあ、もう少し早く行っていれば、さらなるその関係性というものがもっと改善していた可能性もあるということですかね。そういうことですね。政治の世界って時期のタイミングの問題ですからね。はい。やっぱり早く来てくれれば、それだけ相手国もまあ喜び、またその信頼関係というものを構築しやすくなりますからね。そういうことです。はい。それにしても今回、日本からの投資を拡大する方向で一致したということですけれども、はい、こういった形で経済関係をキューバと強化をしていく、この背景にはどういったものがあるんでしょうか？それはキューバの経済をもっと活性化したいというキューバ側の思惑がありますし、はい、もう一つ日本側の思惑としては、もうすでに乗り遅れてるという面があるんですね、経済で。というのは、隣の中国は91年にソ連が崩壊してから、もう25年間ずっとキューバに入りっぱなしなんですよ。はい、しかも、今、キューバで経済特区というのは進めてますけども、そこを中心になってやってるのは中国なんですね。しかも、僕、今年の 2月にキューバにも行ったんですけども、首都のハバナ空港を見るとですね、そこの壁に香港上海銀行のマークがずらーっと並んでるわけですよ。はいはい。まあ、もちろんこれはイギリスの銀行ではあるんだけども、中国との関係大ありですよね、はい、それと街中を走るバスなんですけども、昔は日本の日野自動車のバスがたくさん走ってたんです、今は中国の大型の観光バスだらけですよね。もういかにも中国の影響が強くなったという、そういう感じが強くしてますね。ああ、なるほど。アメリカも当然ながら、そのキューバに対して、その経済的な効果というものを狙っているわけですけれども、もともと中国は非常に大きな影響力があった。そうした中で、まあ、開かれることによって、さらなる市場的な価値、そこをなんとか食い込んでいきたいというのが日本側の狙いということになるわけですね。そうですね。すでに日本の商社はですね、今キューバラッシュみたいな状況がありましてね、商社、これまで事務所を持ってなかったところがどんどん開設したりしてるんですよ、今年に入って、はい、
まあ、だからそれを政治の面で後押しするという格好になるでしょうね。なるほど。一方で経済面だけではなくて、その政治、外交、安全保障など、いろいろな論点も当然ながら外交には詰まるわけですけれども、はい、特に今回北朝鮮との問題についてですね、友好国であるキューバにも、はい、圧力をかけてくれ、まあ、こちら側についてくれというような、まあ、働きかけしたということですが、こうした外交の成果というのはどうでしょうか。キューバって知られてないけど、朝廷の実績がすごくあるんですね、はい、国際問題での。例えば先月、南米のコロンビアという国でですね、左翼ゲリラと政府軍の、和平が成立しましたけども、はい、これを仲介したのがキューバでしたし、はいはい、その共同声明が出されたのが首都のハバナだったんですね。あ、そうなんですね。そういうふうにですね、キューバって国際社会では政治的にものすごく派手に振る舞ってるんですよ、はい、で、北朝鮮にとって世界 の、 数少ない友好国というのがキューバなんですね。しかも北朝鮮って国連に加盟するよりはるか前に非同盟諸国に入ってるんですけども、はい、その非同盟諸国会議の重鎮がキューバなんですよ。なるほど。だからキューバから何か言ってほしい、あるいはそれで何か効果があるんじゃないかと日本政府が予想するのは当然なんですね。で、まあ、その効果があるかどうかっていうのはこれから見なきゃいけないですけども、はい、そうですね。今回の段階では具体的な何か現地を取るであるとか約束を取り付けるというところまでは至ってはいないようですね。それはないですね。ただ、日本政府にとって北朝鮮問題でいうと、要するに北朝鮮が核開発をやめれば、まあ、それが大きな効果あるわけですよね。はい。で、フィデル・カストロ議長と元議長と70分間も話してますよね。はい。フィデルさんってのはこの8月に90歳になったばかりで、彼が誕生日の声明っていうのを出してますけど、その最後のところにですね、広島長崎の核兵器、これが間違いだったということや、核兵器の脅威についてすごく彼言ってるんですよね。はいはい。だから核兵器反対というところでは北朝鮮に対してキューバと日本は共同できるわけですよ。なるほど。だからこの70分の会議っていうのは僕は結構重要だと思ってます。そうですね。そうした中で、そのキューバ、例えばアメリカとの国交回復も含めて、これまでの、関わり方と世界の関わり方がこれから変わっていくんじゃないかというふうにも見られるわけですけれども、となると北朝鮮とこう、距離ができていくといいますか、ある意味、まあ、対外的な、その圧力をかける側になっていくというような、そんな変化というのは起こるんでしょうか。その辺は北朝鮮が話せないでしょうね。話さない。あまりにも友達が少ないもんですから、キューバ、北朝鮮はまあ、今のところ大きな友達であるキューバを話したくないという気持ちが強いと思いますよ。なるほど。そうした中でキューバが北朝鮮側と離れないことのメリットというのはどういったところにあるんですか。まあ、今のこの世界の中で、社会主義を堅持してるってのは本当に数少ないですよね、はい、でしかも小さな国であると。で、小さな社会主義で、大きな中国とかそれからロシアに対してずっと自立を貫いてきたという点で共通してるんですよね、だから仲間意識があるんですね。だからこれを話したくない。で、これを話してしまえば本当に北朝鮮はもう世界で孤立しますよね、はい、その面は大きいと思います。なるほど。ただ経済的にだんだん開いていくと、徐々に政治体制もいずれは変化をしていくという圧力も高まると思うんですが、キューバはまだそういった段階までは備えていないという状況なんでしょうか。キューバの問題というより、それはアメリカの経済制裁の問題ですね。はい。アメリカが経済制裁してるからキューバの経済良くないわけですよ。で、そのアメリカがじゃあ経済制裁を解く可能性がどのくらいあるかというと、すぐにはないですよね。というのは経済制裁やってるのはアメリカの、議会ですから、その議会は共和党が握ってて、共和党はキューバに対して経済制裁を解かないというふうに、そういうスタンスを打って持ってますから。はい。なるほど。そうしたような動きを見ないと、まあ、当然ながら、キューバの変化というものが、いつもたらせるのかということもわからないということになるわけですね。そうですね。ただね、キューバはやっぱりこのところずっと変わってまして、このところってのは2011年の共産党大会からですけども、この5年間、自由業を増やすとかね、はい、そういう開放経済をずっと進めてるんですよ。そして、今年僕行った時に見たけども、やっぱり街がこう、かなり明るくなってますよね。もともと明るい国民ではあるんだけども、経済的にも少し豊かになってきたという、そういう気分がこう出てきてますね。なるほど。
そういった動きが一層拍車がかかることによって、そういうことです。はい。また、外交的、あるいはその文化的交流とかも増えていく可能性が高いということですよね。そうですね。はい。今後、日本とキューバの関係に期待したいこと、伊藤さんいかがでしょうか。まず一つは、経済ですよね。はい。実は経済的に、キューバは日本に期待するところ大きいんですよ。はい、というのは昔日本はキューバから砂糖をたくさん買い付けていたし、貿易もそれなりにあったんですよね、はい、それがアメリカが、経済制裁しているのに、追随する形で日本もだんだん経済がしぼんできましたけども、はい、日本に対してはアメリカのに、アメリカのに従うんじゃなくて独自にキューバと貿易してほしいという、そういう気持ちとても持ってるんですね。なるほど。というようなの中で、アメリカが、オバマ大統領がね、その国交を開くっていうことを、発信した段階で、日本としてもキューバと関係は作りやすくはなっているわけですよね。そうですね。もともとね、キューバ人本当に日本に対して友好的だし、それともっと言えば、日本政府もね、アメリカに対してものは申してるんですね。例えば国連の場で、はい、キューバへの経済封鎖を、経済制裁を解けという決議に日本政府は毎年賛成してるんですよ。はいはい。だからそういう面では、キューバは日本に対して決して悪い感情を持ってるわけではないですからね。なるほど。そういった点ではアメリカに対して日本もノーということがあるんですね。言ってるんですね。決してね、その辺は日本政府は全て追随してるわけじゃないですからね。なるほど。この点は評価した方がいいと思いますよ。ということは、キューバと日本の関係は、より経済的にも、それから外交的にも向上の余地大きくあるということですね。そうですね。それと、もっと言いたいのは、やっぱり人の交流ですね。はい。人間がもっとこう、行ったり来たり、するという機会を作った方がいいと思うんですよ。はいはい。というのは、日本に流れるキューバのニュースって、アメリカ経由が多いので、どうしても暗い国だというイメージがこう先行してますよね。ところが、キューバに実際に行った人がですね、どういう感じるかというと、全然違うじゃないかということを言う人がとても多いんですよね。はい。例えばキューバに赴任した日本の大使はですね、帰国したら必ず本を書いて、その中でなんか聞いてたのと全然違う、良かったという、そういう本を必ず書いてますよね。で、キューバに行くとですね、日本人結構行ってます。今は年間に数万人のレベルですけども、これからもっと行ってですね、実際に自分の目で見て体験してほしいというふうに思うんですね。キューバの方もその観光の誘致というものをこれから狙っていくということになっているわけなので、そうした点でも、はい、いろんな国の目が入ることによって、いろんな文化がこう交流していき、より関係性が向上していくということも期待できそうですよね。そうですね。伊藤さん、ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ジャーナリストの伊藤千尋さんにお話を伺いました。